吉良修司君。議長。吉良君。おはようございます。吉良修司です。今日は外務委員ではないにもかかわらず、質問の機会をいただきましたことを、委員長、理事の皆さんはじめ、感謝を申し上げます。今日は RCEP の、RCEP 協定の審議ということでありますけれども、私の認識としては、RCEP を議論するということは、中国とどう向き合っていくのかということとほぼ同義だという認識を持っていますので、最初には、その中国とどう向き合っていくのかということについて、そして後半で、RCEP と、TPP との対比の中で、議論をさせていただきたいというふうに思っています。で、もうこれまで、木川田議員、中谷議員、佐藤議員もそうですけれども、皆さん、中国とどう向き合うのかということを議論されてきました。私も同じくですね、世界の工場であり、日本としても多くの投資をしている、そして世界の巨大市場となった、中国の、経済力、特にですね、買う力、この経済力、買う力に引きつけられてしまう、見せられてしまう、企業、それから経済界の立場、それからこれまでの議論にも出ていますように、一方、南シナ海、東シナ海、香港、チベット、ウイグル、そして何よりも私たちです、尖閣、こういったことについてはですね、政治的に決して譲ることができない、この今言った中国の経済力、買う力に引きつけられる企業、経済界の立場と、それから政治的には正義を貫き通す以上は譲ることができない、この立場、この狭間で日本がどう中国と向き合っていくのか、これが今、我が国にとっての最大の課題だと思っています。そして、その問題意識が、米中覇権争い、これが激化する中でですね、余計また先状態になっているというふうに思っています。で、日本の国益を現実に、冷徹に見つめたときに、花も大事、団子も大事、経済も政治的正義を貫くことも大事っていうのは誰でもが分かっていることです。ただ、それぞれの人によって、より経済を重視したり、より政治的な正義を大事にしたり、この辺の微妙なバランス、加減が違うんだろうというふうに思っています。で、今日私はですね、中国とどう向き合うかにあたって、一つは、ナショナリストが、ナショナリズムが高じてですね、中国けしからんというと、そうだそうだってなっていく、気持ちは分からないでもないですけれども、多くのナショナリズムを掲げる方々がですね、中国のさっき言いました経済力、買う力、このようなものの実態をですね、知らないまま、拳を上げていることが多いというふうに思っています。そこで私はですね、まず中国の経済力、それも世界の中において今や圧倒的な存在感、影響力を持ちうるようになっている中国の経済力についてどのように認識をされているか、茂木大臣の認識を問いたいと思います。茂木外務大臣。確かにですね、中国、この20年で圧倒的な経済成長をしております。今、世界第2位の経済大国でありまして、GDP では世界全体の 16.4% と、アメリカにも本当に肩を並べるようになってまいりましたし、また、貿易総額では世界の 13.1% を占める貿易大国であります。14億人の人口を抱える巨大市場ということもありまして、また所得も上がっておりますから、その市場の魅力といいますか、それも増していると。輸入額では2兆558億ドルで世界の 11.5% を占め、多くの国にとって最大の貿易パートナーとなっていると。さまざまな国がこういった形でですね、中国とは深い経済関係を有しておりまして、中国の経済動向、そしてその経済政策の方向性は、
世界経済のみならずですね、外交、国際社会においても大きな影響力を与えうるものだと考えております。おそらくその5年前と比べてですね、アメリカ、ヨーロッパ、そしてまた ASEAN、そこの、外相であったりとかいろんな専門家と議論をするとですね、5年前は経済大国としての、マーケットの魅力のある中国と、こういうことが先に来たんですが、今はですね、経済大国として本当に中国は正しいことをやってるんだろうかと、そのことについては警戒をしなければならない、こういう議論が必ず同時に提起をされるわけでありまして、経済大国であるということはですね、国際経済秩序の維持強化であったりとか、ルールの確立に向けて責任ある大国であることを意味するわけであります。もうフリーライダーでいるわけにはなりません。これだけ大きいんですから、自分のことだけではなくて世界経済全体についてもですね、責任ある立場を取っていかなきゃならない。また巨大市場ということはですね、単に購買力がありますよということだけではなくて、中国に進出をする、輸出をする、企業に対してですね、公平公正な安定的なビジネス環境を提供していく、こういうその責務というかことも求められてくるんだと思っております。そして一言で言いますと、こういった経済力というものはですね、世界経済の発展、全体の発展、自国ももちろん発展しますが、世界経済全体の発展に活用されるべきでありまして、それが特定国に対する経済的威圧とかですね、圧力に使われることはあってはならない。私がここ1、2年ですね、いろんな話を聞いてますと、大体、今最後の部分で私が集約したような話をですね、で一致をするところが多いわけでありまして、そういった話は中国に対しても率直に申し上げております。責任ある大国としての役割を、それは外交安全保障面だけではなくて、経済面でも果たしてほしい、こういうことは直接、率直にお話をさせていただいて、働きかけもしているところでありますが、今後の、中国のですね、動向、どういった形でこういった、国際社会の期待に応えてくれるかと、これも注視をしていきたいと思っています。吉良修二君。はい、ありがとうございます。私自身も茂木大臣の今答弁された問題意識、認識、共有しているところであります。でその上で最初に、私の問題意識を述べましたけれども、私結構ビジネスの世界、会社員22年間やってましてですね、正直取引先の中にはこの野郎って思う会社もあり、こうなんだと耐えられないと思うような担当者もいるけれども、その時に悔しいけどやっぱり頭下げてニコッとしてっていうこともある。ただ同時に自分としてはいざもうどうしても我慢できない時にはということで、ある意味もう辞表を持ちながら、ふざけんじゃねえって言ってですね、辞表叩きつけて、もうこれ以上頭下げてられるか、その葛藤の中でですね、ビジネスマン生活を送ってきたつもりであります。そういう意味で今経済大国になったけれども、その行動、正しい行動として責任ある行動と取っているのかという問題意識があるというお話でしたけれども、まずその経済大国、買う力の大きさについてですね、ちょっと外務委員の皆さんと、共有したいと思っているんですが、資料を見ていただきたいと思うんです。2019年の世界経済における中国経済の存在感は圧倒的というものであります。これはどういう図かといいますと、右軸は、横軸は世界経済、世界の GDP、 これ名目です、名目 GDP におけるそれぞれの主要国がどれぐらいの割合を占めているかというものを表した図です。そして縦軸は
当該年度における実質経済成長率を表しています。2020年はコロナで、まあ、どこの国も、まあ、通常の経済ではありませんので、あえて2019年を取っています。今言いましたように、横軸は世界経済におけるその国の GDP の割合、そして縦軸が実質経済成長率ですから、この面積が大きければ大きいほど、その当該年度の世界経済における影響力が大きいということをある意味表していると思っています。面積通りかは別として、そういう傾向があるということは言えると思います。これ見てお分かりのようにですね、中国は先ほど大臣も答弁ありましたけれども、世界の GDP の中で、まあ、16% 強を占めている。2019年については 6.1% の成長。我が国はというと、かつては 14% あったにもかかわらず、今は 5.8% の割合、そして 1% を切る成長。結果的に日本の面積は、こういう小さなものであります。多くの人たちが、実はこの意識、感覚を持っていないまま、対中国について議論をしていると思っています。じゃあ、その GDP というよりも、まあ、個別のものを少し見ていきたいと思ってますので、次のページ、見ていただきたいと思います。上の図は、まあ、米国、中国、日本の GDP、まあ、あの2010年に日本を追い越して以降、もう今や中国は3倍の GDP になっています。日本だけが横ばい。一言ちょっと余計なことを言いますと、日本の折れ線グラフは赤で示してますけれども、その下に実数値を入れています。民主党政権2010年、11年、12年、2012年の GDP は 6.2 兆ドル、その後ずっと第一次安倍政権が続きますけれども、2019年、5.15 兆ドル、民主党政権時代を一度も上回ったことはありません。そして1兆ドル減少しています。為替云々ということはもうここでは論じません。まあ、あのそれはいいですけれども、中国が今申し上げたように3倍になっている。そして下の図を見ていただきたいんですけれども、まあ、ある意味日本の経済を支えているのは今自動車産業といっても過言ではないと思いますが、その自動車市場、日本はざくっと500万台強、本家本元であるアメリカが1700万台、そして中国は米国を2年前は1000万台を上回る、まあ、19年は2500万台ですけれども、その前は2800万台、2900万台に近い数字でありました。その次も見ていただきたいと思います。これはまあ昨今コロナ禍では多くの人が通販利用していますけれども、世界のインターネット通販市場、各国規模を見ていただきたいと思いますが、なんと中国がほぼ 55% を占めています。米国ですら 16% です。で、世界のクレジット決済、まあ、日本発は JCB でありますけれども、で、日本人の多くがビザだ、マスター、アメックス等を使ってますが、中国のユニオンペイが 30% 占めている。その下、見ていただきたいと思いますが、まあ、重工業の根幹を担う鉄鋼業、その原料である鉄鉱石、輸入額は中国が 72% です。でその右、銅鉱石、これは中国が 56% を占めています。
このこれだけの買う力、これを前にしてやはりなかなか中国の経済無視するわけにはいかないというよりも、経済界企業の立場からすると政治的な正義云々はともかく、食っていくためには尊重せざるを得ない、これが経済界企業の立場だろうと思っています。だそういう意味で、私自身は本当に正義を通していくってことはいいと思っています。ただ今申し上げたように、これだけの影響力がある中国に対してですね、強く出たりする場合には覚悟と備えが必要だろうと、その意味で私自身がある意味驚きを持って尊敬する国はオーストラリアです。オーストラリアの資源を一番買ってくれてたのは中国、その中国に対して堂々と正義を貫き通している、このオーストラリアの姿勢は私は見事なもんだと思っています。ただ先ほどの来の質疑でもありましたけれども、ただもう日本は中国に対して第一の投資、というか日本からその世界の中で中国に一番投資をしている、で一番の貿易相手国である、このようなことを考えたときに日本も全く同じような態度を取れるのか、これが課題だろうというふうに思っています。で先ほど茂木大臣が責任ある大国として行動してほしいという話がございました。で中国は正直言って世界中に摩擦をもたらしていると私は思っています。その中国は既存の世界秩序に対して何を守り何に挑戦しているのか、覇権争いって言われるぐらいですから世界の秩序に対して挑戦していると思ってますが、その世界秩序の何を守り何に挑戦していると認識されているか、大臣の考えを問いたいと思います。外務省曽根大臣官房審議官。お答えします。中国が世界第2の経済大国となり、また経済に限らず政治、軍事、技術などさまざまな面でその行動が国際社会への影響力を増しているということは間違いないということでございます。中国は特に東アジア、東シナ海、南シナ海など海空域で既存の海洋法秩序と相容れない独自の主張に基づく行動や力を背景とした一方的な現状変更の試みを続けており、深刻に懸念しているところであります。また軍事力の広範かつ急速な増強を含め、その軍事行動は、国防政策や軍事力の不透明性と相まってですね、我が国を含む地域の国際社会の安全保障上の強い懸念となっております。中国は国際秩序や自由貿易体制、さらには気候変動問題などでももはやフリーライダーではございません。責任ある大国として貢献することが求められていると。例えば WTO などにおきましても、中国が最大の途上国として独自の制度を維持し、さまざまな恩恵を受け続けるということは、もや適応しなくなってきているというふうに考えております。その上で中国との安定した関係は日中両国のみならず地域および国際社会の平和と繁栄のために重要であると考えており、日中は世界第3位の経済大国として地域および国際社会の諸課題に取り組んでいく責務を共有しております。両国が国際社会のルールにのっとりその責任をしっかり果たし国際社会の期待に応えていくことが重要だと考えておりまして、先般の日中外相会談におきましても両国が共に責任ある大国として地域国際社会に貢献していくことの重要性を確認しているところであります。中国との間ではさまざまな懸案が存在しておりますけれども、引き続き
首脳会談や外相会談等のハイレベルの機会を活用しまして、主張すべきかしっかりと主張し、懸案を一つ一つ解決し、中国の具体的な行動を求めていくということで臨んでいきたいというふうに考えております。委員長、平修司君。はい、外務省としては多少失礼な言い方ながら教科書的な答弁をいただいたというふうに思っています。それ自体は間違いではないんだろうと思っていますが、ここ最近の日米中関係見てるとですね、中国は、トランプ政権時代に中国叩きが激しくなった頃からやはり日本に少しずつこうすり寄ってきているといいますか、仲良くしようとしてきているように見受けられます。ところが尖閣等の動きを見ると、一向に日本への配慮日本への配慮を欠きといいますか、今言ったように非常に既存秩序を動かすような行動を取り続けている。これどう読み解けばいいんだろうと思いますと、先ほど WTO の話はありましたけれども、総じて言うとですね、戦後、米国西側諸国が作ってきた世界秩序、その中で経済版といえるような、今なかなか聞かない言葉になりますけど、IMF ガット体制、その延長にある経済的な、インフラになっているシステム、これについてはあまり大きく反発をしたり乱したりはしていない。また今言った米中の覇権争い、アメリカによる中国叩きが激しくなると日本に仲良くしようとある意味では握手を求めてくる。これは経済的な分については経済については今言った世界的な経済秩序も含めて常にウィンウィン関係を求めようとしている。けれども米国が中心となった安全保障体制、これについては決して同調しない。それについてはまさに覇権争いとしてチャレンジしていく、こういう対応を中国はしているんだろうというふうに思っています。で、この今言った何に挑戦しているかということについてのある意味では冷静な分析が私は必要だというふうに思っておりますので、そのことについて先ほどの答弁の代表は、教科書通りと言いましたけれども、間違っていないと思いますので、引き続いての対応をお願いしたいと思っています。で、私が今後心配するのはですね、今言いましたように中国は安全保障環境等については既存秩序を受け入れない、かえって自分が都合のいい秩序を作ろうとしている。で、経済はできればうまくやりたいけれども今後、先ほど私が覚悟と備えが必要だということを申し上げましたけれども、米中覇権争いの狭間にあって日本はどうしても日米安全保障条約というか日米同盟、これの方が優先されることは多くの人が認めるところであります。私もそうですから、アメリカと協調せざるを得ない。で、アメリカは今言った政治と経済をトランプ時代以降切り分けていない。そう考えてきますと当然アメリカが制裁を課していく、そして日本もついてこいと、これを要求されるというふうに思っています。そして今言ったように経済と政治が切り分けられているのであればギリギリのところで妥協点を見出すんだけれども、アメリカと政経一体となってですね、中国に向かってくる、経済制裁を課していく、そうなってきたときには中国は反発をするんだろうと。そして場合によっては経済的なウィンウィン関係というものを度外視して、また2010年等にあった日本企業の
また日本の店舗の打ち壊しだとか、ストだとか、そういう、まあ、または当時のレアアースの事実上の禁輸だとか、そういう反発に伴う対日本叩きに出てくる可能性がある。こうなった場合に日本企業、日本経済にどのような影響が出ると認識されていますか。外務省曽根大臣官房審議官。お答えします。先ほど申し上げましたけれども、中国は世界第二の経済大国ということでは、我が国にとっても隣国として重要な貿易パートナーであり、中国に進出する日系企業や駐在する日本人社会、日本人の社員は極めて多い状況になっております。経済関係を含め日中関係は日本にとっても最も重要な二国間関係の一つであり、中国との安定した関係は両国のみならず地域および国際社会の平和と繁栄にとっても重要であるというふうに考えております。ただ同時にですね、経済や気候変動などの分野で協力するからといって法の支配、尖閣諸島を含む主権領土、自由、民主主義、基本的人権の尊重、航行の自由など基本的価値に関して譲ることがあってはならないというふうに考えております。我が国としては米国ともよく連携しながら、主張すべきはしっかりと主張し、懸案を一つ一つ解決し、また中国側の具体的行動を求めていきたいというふうに考えております。その上で政府としては引き続き進出している日系企業の事業の環境の維持向上にしっかりと取り組んでいきたいと、そのことが当然取り組むべき課題であるというふうにも考えております。委員長、木良修二君。はい、たまたま答弁の中で、まあ、私次に質問しようと思ってたことも出てまいりました。まあ、今答弁されたことも、まあ、教科書通りで、まあ、間違いはないんだろうと思っていますけれども、私が心配しているのはやはりアメリカの立場と日本の立場は違うんだということです。日中関係、日米関係考えたら、それは安全保障も経済もあらゆることを考えて米国の方が大事だということは誰もが分かっていること。それでも米国の対中国関係と日本の対中国関係は明らかに違う、国益が違う。で、次の質問に移りますけれども、今いわゆる価値観、外交的な話をされました。まあ、自由民主主義、基本的人権、法の支配、まあ、これに市場経済を加える場合、加えない場合ありますけれども、こういった価値観、これ大事なことははっきりしています。で、それを主張することも、時と場合によっては正しいというか、まあ、ある意味、普遍的な価値とも言えると思います。ただ、私はやっぱりトランプ大統領を米国が選んだ、そしてこの4年間、トランプ大統領が何をやってきたか、その影響によって今、米国内で何が起こっているのか、そういうことを考えたときに、アメリカと一緒になって、この価値観外交を推し進めていくことが、日本の国益なのかという問題意識を持っています。残念ながら、今はバイデン政権ですけれども、バイデン政権は、あれだけの僅差でようやく勝った、半分以上が、というか半分近くがいまだにトランプの支持していた、そしてトランプ大統領が撒き散らした種によって、アメリカは引き続き分断が続いている、悔しいけれども、アジア人だというだけで突き飛ばされ、暴力を振るわれ、撃ち殺されている、これが今、アメリカで起こっていることです。断っておきますけど、私、5年半、アメリカに暮らして、ものすごくいい時代のアメリカ、経験させてもらって、豊かさとは何ぞやということを勉強させてもらいました。大好きな国です。大好きな人たちです。けれども、今のアメリカを見てると、とても今言った基本的人権、
多くの国が今言った価値観をね、アメリカから言われたときに、あんたにだけは言われたくないよと。これが今現在の、今の今、現時点での国際社会の本音ではないですか。武田信玄ではないけれども、正義は力なりと。アメリカは圧倒的な力、軍事力も経済力も力があるから、みんな、まあ、表立っては言わない。けれども、本音では、あんたにだけは言われたくないよっていうのが、今の今です。と私は思っています。そういう中で、価値観を前面に出しての、日本の経済、企業に大打撃を受けるような形の行動は取ってもらいたくないと思っています。先ほど来言ってます、答弁でありますように、私自身も申し上げたように、香港だ、ウイグルだ、チベットだ、このようなところで何が起こっているか、これは容認できないことです。言っていくことが大事です。けれども、それが今言ったアメリカと一緒になって、そして結果的には日本の経済、日本の企業だけが打撃を被るようなことがあってはならないと、このように思っているつもりですけれども、茂木大臣、答弁の場ではないか、順番ではないかもしれませんけれども、今、私が申し上げたことに対しての、ご見解があれば伺いたいと思います。茂木外務大臣。議連委員の方からですね、今日ですね、非常に大きな国際社会の動き、そこの中で大国となった、中国の問題であったり、さらにはアメリカ社会の問題まで踏み込んでご発言いただきました。私も80年代、アメリカに住んでおりまして、当然さまざまなエスニックグループのですね、学生とも話をして、さまざまなことを感じました。アメリカという国、そういうですね、格差があったり溝があると、そういったことを意識しながらどう乗り越えていくかということで、私は1960年代のシビルライトムーブメント以来ですね、進んできた国ではあるかなと思っております。なかなかその格差というものをですね、覆い隠すというよりも格差があるんだと、この格差をどうするかということで、今バイデン政権もですね、真剣に取り組んでいるのではないかなと私は考えているところであります。問題があると、ある国で問題があるということだから、他の国の問題について何か言えないということではなくて、私は自分の国でも改善しようとしていると、物事についてと、あなたの国についても問題あるし改善した方がいいよということはですね、お互いに言い合える関係になる、こういったことが重要ではないかなと思っておりまして、ある国が言われたときに、あんたの国でも問題あるんだから言う権利ないよ、こういうことではですね、健全な議論というのは進まないんじゃないかなと思っております。吉良修司君。おっしゃる通り、健全な議論は進まない、ないかもしれないけれど、本音のところであんたに言われたくないよと思ってたときにはですね、本当にいい関係は築けないと私は思っています。特にその今アメリカ国内で、とてもっていうか、目を覆うようなことがずっと続いていることに加えてですね、これはかつてずっと言われていることですけれども、原子力政策においてそのインドに対するダブルスタンダードだとかで、人権外交と言いながら、人権と言いながらサウジアラビアの状況どうなんだ、カショギ氏暗殺についてどうなんだ、これは問わずっていうようなことがありですね、繰り返しますけれども、その掲げる価値っていうのは普遍性を持つし大事なことなんですけれども、今の今アメリカと一緒になってそれを出して、そして日本の経済に大きな打撃が返り血として来るようなことについては慎重であってほしいと、こういうことを申し上げています。もうちょっと非常に時間がなくなってまいりましたけれども、TPP と RCEP、この2つの枠組みについての
戦略的な位置づけを、まあ、簡潔に答弁いただきたいと思います。外務省、四方経済局長。お答え申し上げます。世界で保護主義や内向き志向が強まる中、日本は TPP11 以来、日 EUEPA、日米貿易協定、日 AEPA、RCEP 協定など、自由貿易の旗振り役としてリーダーシップを発揮してまいりました。TPP11 はハイスタンダードでバランスの取れた21世紀型の通商ルールとして、世界各国から注目されている多国間協定でございます。我が国は今年の TPP 委員会の議長国として、新加入に関心を示すエコノミーの動向を注視しつつ、戦略的観点も踏まえながら、引き続き TPP11 の着実な実施および拡大に取り組んでまいります。RCEP 協定は我が国とともに ASEAN が推進力となって交渉を進め、ASEAN、日中間、豪州、ニュージーランドの15カ国が署名した EPA であり、まあ、中国主導との枠組みではあるとは認識しておりませんが、この協定は先ほども茂木大臣からご説明あったとおり、経済発展段階が大きく異なる中でも、物品サービスにとどまらず、知財、電子取引も含めた新たなルールまで盛り込んだものでございまして、この地域の望ましい経済秩序の構築に向けて、重要な一歩になると考えております。吉良修二君。はい、まあ、私自身もこの RCEP 協定に異論を唱えるつもりはありませんけれども、まあ、私は従来から言い続けてきてたのは、TPP の方がより戦略的価値が高いということで、まあ、TPP 当初12、そしてその後米国が抜けた後でもですね、 TPP11 をまとめ上げていただいたことにも大変感謝をしております。でその上で最後資料を見ていただきたいんですけれども、4枚目になります。これはですね、 TPP 加盟国および TPP 参加表明国 VS 上海協力機構および一帯一路参加表明国の図であります。で、 TPP 側はまあ赤ピンク、上海協力機構一帯一路側はまあブルー系になっています。まあ、これを見てもある意味明らかなようにですね、やはり赤ピンク系の TPP はある意味シーパワーなんですよね。海の帝国、シーパワーの国々の集まり、そしてベトナムとか政治体制は違うところはありますけれども、先ほど来出ている価値を大事にしている国が TPP に参加している。なんか私矛盾したようなことを言ってるようですけど、内部で矛盾してないと思ってますが、で一方上海協力機構、そして一帯一路、これについてはある意味ランドパワーで、ランドパワーの特徴は陸続きの国であると軍事力が強い、その国がの影響を受けやすいということですね。まあ、前回の2プラス2会談の中でも、まあ、日本は先ほどの価値を大事にしてある意味中国を名指しをしましたけれども、韓国は名指しを避けた、そういうことも含めて東南アジアもその傾向があると思ってます。で、私自身はこの矛盾しているように聞こえるかもしれませんけれども、大事な価値観をね、共有する国々とのこの戦略的な枠組みをより強化拡大していくべきだと、このように思っておりまして、今 EU を離れた英国が、まあ、TPP への参加表明をしている。そして東南アジアの大国であるタイもインドネシアもフィリピンも参加表明している。こういう国々にぜひ TPP に組み入れてといいますか、迎え入れてですね、特に英国についてはやはりヨーロッパと TPP を結ぶ架け橋になると同時にですね、経済規模は決して大きくないかもしれませんけれども、イギリスの背後には
コモンウェルス諸国がある。で、EU を離れたイギリスとしては当然国際社会で影響力を行使するために大英帝国以来のコモンウェルス諸国との協調関係を図ってくる。そういう意味で私はシーパワーであるこの TPP をよりですね拡充していってもらうことをお願いしたいと思っています。で、まあ、RCEP については正直言うとやはり中国の影響力がもろに出る枠組みなので本来なら TPP を優先して RCEP は、まあ、ある意味やめたとは言っちゃいけないけれども、まあ、棚ざらしにしておいていただきたいというのが私の本音ではありましたけれども、まあ、同時に先ほど言いましたように、何が何でもダメだというような協定ではない、まあ、中国、韓国との初めての自由貿易というような価値もあると思ってますので、そのことは認めた上で、最後に今一度 TPP の拡充というものをお願いしたいということで、まあ、もし大臣があれば、まあ、時間が終わってますので簡潔にお願いします。茂木外務大臣。TPP11、まさに私がですね、担当大臣として取りまとめ、最終的にまとめたものでありまして、キラ委員の方から大変高い評価いただいてありがたいと思っておりますし、この TPP をですね、世界各国に広げていく、このことは日本の国益にも、また世界の発展にもつながると考えております。TPP が2019年の1月に発効しました。2月に日 UEPA が発効し、そして昨年の1月に日米貿易協定が発効しと、順序を踏んでですね、発効してきておりまして、おそらくこの RCEP についてもですね、早くても、まあ今年の末か来年と、こういうことになるかと思うんですけど、順を追ってそういうものを進めながら、やはり先にあってハイスタンダードのものというのが、他のものを引っ張っていくということになるのは私は間違いないんじゃないかなと思っておりますし、そのための努力もしていきたいと思っております。ありがとうございます。終わります。次に阿久津幸彦君。阿久津君。